あのさ、うん、この前あの手打ち騙されてたから、うん、いや騙してない騙されてたから、うん、もうこれはちょっとワンナップゴルフ信用ならないなと思ってもう一回ね全部調べたから今度またまた調べたの？まだ信用してないの？信用してないから調べたというん、何調べたの？そしたら、うん、いつも右手って言うじゃん。言う。これもちょっと信用ならないと思って。そっから？全否定じゃん。調べたら、うん、左手片手打ちでハンドファーストに、うん、とか、うん、あの右手を使いすぎとか、うん、右手が強すぎるとか、うん、右手が悪さするっていう動画がいっぱい出てきたから、うん、やっぱ左手だなと思って。まずってことはまだある次に下半身リードもあんま、ね、うん、しすぎるっていうから調べたら、うん、もうそれこそ下半身リードで打つっていう動画いっぱい出てきて、そのままだね。そう、下半身先行とか、はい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 、もうこれ下半身のダメだと思ったし、うん、それ調べてたら、うん、あの腰を回すっていうのも一緒に出てきて、腰から振るとかね、腰を切れ的なやつ、腰先行みたいな、だから腰切るなって言われてたけど、これもやっぱ騙されてたし、うん、その次は体重移動、うん、うまくできない人はとか、うん、できたら飛ぶとか、うん、飛ばすために体重移動するってあったから、やっぱ体重移動もしなきゃダメだし、うん、で手打ちはこの前言った通り手打ちを直すみたいな、めちゃくちゃ出てくるし、うん、ダウンブローもおすすめしないって言ってたけど、うん、ダウンブローなんて夢のダウンブローって言ってたからはいはいはい、ダウンブローで打ちたいとか、うん、打てるようになるみたいな、うん、これはまたワンナップはそんなこと言わないから、うん、騙されてるし、うん、それで、うん、そういう動きで、うん、最後にねドローもねやっぱ打ちたいから、うんうん、憧れのドローとか、うん、スライスを直してドローみたいなのが多いから、うん、もうその動きでドロー打ちたいから、うん、ちょっとそれやり方教えてもらおうかなと思って。やめた方がいいよそれを、いや、まあじゃあトール君がゴルフを始めますって言って、うんうん、それを全部取り入れて、うん、ドローを打ちたいわけだ。そう、それがね、YouTube 調べた結果、うん、そういう動画が多かった。なるほどね。それを全部合わせたらそういうこと。ってことは、そういう今言ったいくつかのことを、うんうんうん、やっぱりやりたい方も多いってことだよね。そんだけ検索。だと思うんだよね。そうだよね。そう。一個一個説明させてもらおうか、じゃあ。そうだね。ね、うん、まず、左手リード。うん、左手リードっていうのは前もなんか1週間以内になんか左手リードの動画上がったよね、ワンナップゴルフで。それでも言ってるんだけど、左手リードって場所を選ぶって俺言ってるんだよね。そのショットが限られる。ドローって全く相性が悪いわけじゃないけど、ドローと左手リードってミスマッチなんだよね。打ちづらい、もともと球が上がりづらい、要は球を上げないための理論に近い、抑え込むための。それで低いドローを打って結果がどうなるかっていうことと、ドローを打つんだったらやっぱりワードとして多分ハイドローが出てくるんだよね。高い球でドローを打つで、そこでも一致しないし、左手リードをしてじゃあ完璧な動作がいくつかあって、それが左手リードでできるかどうかっていうのが、左手リードをその方ができるかどうかっていうポイントになってくるんだよね。左脇もそうだし、左腕のターンもそうだし、それがじゃあできるのっていう感じ。左手リードって、うん、左手片手打ちだったり左手リードでハンドファーストって言うけど、それってもう生きるなら息をしてくれっていうのと同じぐらい当たり前のことなのよ。ボールが真ん中にあって肩が左についてそこに腕が生えてるじゃない、うん、だから絶対クラブってこうやってハンドファーストになってるわけよ、左手一本だったら。あ、そうだね。そうね、うん、それ多分トール君が一番知ってると思うけどそれでハンドファーストって、いやそうでしょって、普通でこれなの普通でハンドファーストだから、うん、ハンドファーストに当てようとしない方がいいんだよね。普通に打ってばハンドファーストだから。なるほどね。そう、左手リードってダウンスイングから引きつけるときに、さっきも言った左脇を締めながら体と腕の距離を変えないで最下点まで持ってこれる人はやってください俺ね、なんで進めないかっていうと、8割って言っていい、8割以上って言っていいけど、左手リードの人はこうするのよ。引くんだ。引くな。最下点まで降りてターンして左脇締めてガバって持ってこれる人何人いるのよって。
それを成功させるまでに右手を素直にやれた方はもうめっちゃくちゃここまでいってるから そうですね、そうでドローを打ちたいんでしょってなってきたら視点が右でポンってやった方がハイドローは楽に打てるから左手リードするんだったらその引き付けと最下点まで持ってこれるのができる人に限りだよね。そこだからトール君はそれやりたいんでしょ。それをまずやってもらいたい。分かった。いい、トルク今日、うん、いいねあとなんだっけ2つ目、下半身リード。下半身リード、あのね俺途中で嫌になっちゃうかもしれない下半身リードを何のためにするかよね。俺は真逆で下半身はリードしないでくれって言ってるじゃない。それはさっきの左腕と組み合わせたらとんでもないことになるからやめましょうねと、事故が起こる前に。事故で済んだらいいけど本当事件になるから、左腕を使って打って下半身リードして、これも一緒、下半身リードしながらその下半身リードの回転に同調しながら最下点に左腕を持ってこれるんだったらいい。どうぞやってください。何人できんのって。下半身リードって右から左に行くでしょ。右からっていうワードは別として、とにかく左へ左へっていう動き、左腕もそう、左ってつくパーツの動きってゴルフ難しいから、きっかけなんだよね。ここでこうクッて、それも動画で俺言ってんだよ、下半身きっかけって言ってんだけど、そう、それはダウンスイングに入るモーションを下半身できっかけだけ作ってあげたらもう回さなくていいって言ってるじゃない。それは下半身リードに入るんだったら下半身リードは俺は進めるけど、下半身リードって聞いたらグワーンっていくでしょ。あれはダメ。それに上がついてこれるんだったら回したら回した分飛ぶ。ついてこれないと思うな、なかなか。だから下半身リードはするけど、その下半身をリードしながら 0.1 秒遅れてるぐらいだったらいい。上がねガンガンっていくじゃん、下半身リードってイメージ。それがミスを生んじゃうからやめた方がいいですよって、そう言ってる。次何？腰を回す。はあ腰回したい。回したい。いやドール君ワンナップワンナッパーだと思ってたんだけどな腰をさっきのに近いと思うんだけど、下半身リードに近いと思うんだけど、腰を回す、要は腰を切る動作っていうのも、切るタイミングがあって、トップに行って下ろす時にもちろん腰って切るじゃない、うん、その時に降りてる最中に切り終わっちゃう人がいるのよ、腰をね。それはダメ切りね、良くない切り方。フィニッシュまで行った時に同時に切り終わる、回し終わるのがいい切り方、回し方なんだけど、瞬間的に腰を切るっていうとバッて回すのよ、うまくいかない人って、うん、それはダメ。切るってそういうことだからね。だよね。ゆっくり上と相談しながらぐわーって回さなきゃいけないの、腰って。ゆっくりね。だから俺はこれだけでも切ってますよって言ってる動画あるじゃない。それがそういう同じことで、グンっていうのが回すって思ってる人がいるんだけど、それは回しすぎになっちゃうから、それは腰切りたい方は注意していただきたいんだよね。ここでクッて入っただけでも十分腰は回ってるから、それでこのまま打つ人いないから、絶対その腰をきっかけにしてクッて入ったらずっとこっちまで回れるから、したら上と同調させて少し先に切ってるんだったら上が少し遅れてるじゃない。だからそのちょっとの時間差でこうやって一緒にこうやって回れたら一番いい回し方な。それができてれば登録も切っていい。次何？で体重移動する。あ体重移動ね。先に答えっぽいこと言うけど、体重移動をするしないは無意識で最初打ってもらいたいのよ。体重移動する人はそのまんま無意識でやってれば体重移動してるから、体重移動できない人って体重移動しない人だから、そのまんま体重移動意識しないで、そのまま体重移動しないで打っててほしいのよ。そう、どっちでもいいの。体重移動はしなきゃいけないわけでは全くないの。する人はする、しない人はしない、そのチェックポイントは無意識に振った時にどっちかっていうこと。逆を言えばできる人とできない人がいるってこと。俺できない人だからやらない人で、おすすめしない人。俺はできない。できてもできなくてもやらせないワンナップに属してるトール君はやらせない、はいトール君はやらない人、やらないタイプ、やらないタイプ。あんだけ打ってんの見てて分かる、だから絶対やらせない何が何でも絶対やらせない。次何？手打ち。お
本命来た手打ちはやんないからボディータンですから。寂しいな。なるほどね、なるほどね。昨日のお客様がそうだ、絶対手は使うな。多いもん本当に。手打ちダメ動画多いよね。多い、うん、手打ちダメ動画があるってことは、うん、俺手打ちダメ動画をダメって言ってもいいってことだよね。あ、そうだね。そうでしょ、だってこっちが否定されてるんだから。まあそれはまあ置いておいて、うん、そう、ね、そう、手打ちの話させてもらうと手打ちです。手打ちがどこからかっていうのもね、もちろんよる、うん、ね、よるよね。そう、でも手で持ってるから。そう、元も子もない話すればクラブが動いてないとゴルフの話にならないって俺は思ってるんだよね。でそのクラブを動かす動作って体じゃないんだよね。腕をうまく動かすのに体の反動を使うのはありだけど、もろもろ含めて一番動いてるとこはやっぱ手なり腕なんだよね。そこがうまく動けてなかったらボールは当たらないし飛んでいかない。だから運動量が一番多いのどこしたら腕だから、手だから。だから笑っちゃいけないけど、否定するつもりもないんだけど、手打ちダメって言ってる方で右に振り遅れて飛んでったら俺はやばいと思っちゃうわけ。そうなるからねって思っちゃうわけ。やらないからそうなるだよって思っちゃうのね。だからそれやってあげたらって、かたくなに手打ちを拒否するんじゃなくて。本当そう思うのね。クラブが全然動いてない、手使っちゃダメだからこうやって打つのよ。クラブが動いてないのよ、ヘッドがね。ヘッドが動かなかったらやっぱり球も捕まらないしスピンも入らない、飛んでいかないんだよね。で飛距離が欲しいって言っちゃったらもう矛盾よ。ヘッドを動かさなきゃ飛距離は出ないから。手打ちっていうのは腕なり手を、手首もそうだけど、うまく使ってあげて体と仲良くして手打ちしてあげたらめっちゃくちゃ飛ぶからね。だから手打ちっていうのはやってもらった方がいいよね。基本動作だからね。もちろん俺も最近の動画で手打ちじゃなくてボディーターンでラインを出すって言ってやってる左手リードであるけど、めちゃくちゃ難しいから。それこそ70代連発したいんだったら体で打つのは必要ない、全然いらない、手先でいい。それが一番クラブが動くからね。クラブが動いて初めて理論が入るから、うん、だから手打ちはした方がいいね。あと何、ダウンブロー、うん、ダウンブローね。ダウンブローか、ダウンブローに打ちたいんだ。トル君は憧れのダウンブロー。なるほどなるほどなるほど。かっこいいんだろうなと思って。うん、かっこいいだろうね、決まったらね。ただ見栄えするのはヘッドスピード50以上ね。50とは言わずに47、8以上じゃないとダウンブローの意味がない。全部林から出すショット打ってんのってなっちゃう。全くとは言わないけど、まあほぼほぼ全く意味がない。やる意味がないもんだって。止まんない、上がんない、振り遅れる可能性大。ダウンブローがうまくいったら何になるのか俺は知りたいの。もともとダウンブローって球を抑えて、まあそれこそラインを出しながら打つショットだし、要は球の吹き上がりだったり自分の目線内に収めて飛距離を出すショットに近いんだけど、それを例えば打ったところでどういう結果を求めてるのかなって俺は逆に思うのね。何のためにやるのかなっていう、なんだろうねと思うけどね。そういう動画がいっぱい出てきた。夢のダウンブローって、ね、出てきたって言ったのね。夢なんだなと思って。変な話、シャロースイングと真逆のことじゃない、ダウンブローって。俺は流行りだと思うよね。だってダウンブローがいい、シャロースイングがいいってどっちなのって、真逆でしょって。今の全部トル君から調べてくれて俺に聞いてきてくれたじゃない、やりたいからやり方教えてって。じゃあそれが検索が多いとしますって言って、じゃあそれをやってやりたいっていう方はシャフトのしなり方を分かりますかって俺は逆に聞きたいのね。これね、今言ってきたことってシャフトのしなり方が分かってなかったらできないことなの。ダウンブローにしてもそうだけど、これプロゴルファーほとんどもちろん分かるけど、例えば腰切ったりリストターンするしないとか手打ちするしないとかね、体重移動とかそうだけど、ダウンブロー一つにしてもシャフトのしなり方が分かってなかったら球がどうなるとか結果が見えないはずなのよ。でも形だけでやるとその形になってればいいで打てたで満足しちゃうんだけど、例えばそっから球が上がらなきゃいけないとか、なんでライナーで行くのかとか、シャフトがしなって打たないとそういうことってね、多分完成したかどうかって分かんないのよ。これタケちゃんなんかもそうだけど、めっ
ちゃくちゃシャフトがそうなった時にこうなるとかって言うのね。それは俺もわかるの。例えば今シャフトが潰れたとかそういう動きが分かってないとダウンブローになったとかなってないとか腰切ったからシャフトがこう動いたとかって分かんないのよ。それでやる意味がないから。例えば腰回すとか体重移動するとかってこうやって入るでしょ、うん、その時にインパクトにシャフトがどうやって戻ってきてるかが分かんなかったらミスショット出た原因が分かんないから、したら完璧に体重移動がタイミングあってできました。でも右行ったら体重移動ができてなかったって判断するでしょ。体重移動しようとしてる人はそれシャフトだから。体重移動じゃないんだ。じゃないよ。左にパンって踏み込めた時にインパクトでパンって同時に当たってたらタイミングいいのに、球が曲がってたらクラブだから。それがシャフトのしなり方が分かってなかったら意味がないから、やる意味が。ゴールが見えないのにずっとやってることだから。そっか、じゃあ動きはできてんのに、うん、シャフトのせいでできてなくなっちゃってるかもしれないんだ、うん、そう。でもやってることを注目するでしょ、うん、下半身リードとか、ね、したら下半身リードができてるかできてないかって判断したいじゃん。そうだね、しちゃうしちゃう。そう、完璧にできてるのにもっとやることになるのよ。そうだね。そう、ダウンブローの球の高い低いもそう、シャフトのしなり方で高低差って変わるから、うんうん、だからそれがじゃあ今ダウンブローができてるのに、うん、もっとダウンブローに入れちゃったら球って上がんないでしょ、うん、したらそれを上げるために何をやるかって言ったらダウンブローをやめればいいのよ。でもそれでも上がんなかったら今度シャフトなのよ。そうだね。そう、だから結局シャフトのしなり方が感じられてなかったら全部ダメ、意味がない。ドロー打ちたいんでしょ。ドロー打ちたい。したらドローを打つためのしなり方がクラブしてこなかったらドローは打てないから。あ、そんなのがあんだ。そう、だから俺はドローが打てるクラブセッティングにしてるからね。ドローが打ちやすいセッティングにしてるから。あ、そうなんだ。そうよ、そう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 。誰もそれ教えてくんないじゃん、そんなの。知らないからね。だってドローじゃ打ちましょうって動画で、じゃあまずクラブを、そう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 、そう、クラブをってもちろん言うじゃない、うん、ごめんなさいね、登録は知ってるんであれですけど、結局ワンナップゴルフってそこまで言わないっていうのはこういうことで、その方のヒッティングポイントを知らないで動画を撮ってるんで、ドローヒッターはこれが合いますよって言えないんですよ。だからそういうことが起こる。要は後方で打つのか前方で打つのかでシャフトのキックポイントは絶対違うじゃない。そう、それで使い方がどういう使い方をしてるのか分かんないのにスペックなんて推奨できないから。できないね。できない、見なきゃダメだから、スイングを。そうだね。そう、バックスイングでね、バックスイングからインパクトまでの間があるでしょ、何秒かって、うん、その体の使い方だったり間が目で見ないとその人に合ったスペックは言えないから。だからそういうのがこれも一緒よ。今自分ができてるかできてないか判断してそれを入れなきゃダメ。体重移動できてんのに体重移動したら外れるから。そっか、じゃあそのやりたい動きがあったとして、うん、それができてるできてないプラス、うん、クラブシャフトが、うん、合ってる合ってないも出てきちゃうんだ。そう、球を打たなかったら完成するよ、動きだけやればいい、ね、そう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 、球打ってその球にも欲を伝えたいんだったらクラブもそうだから。じゃあミスの原因とか理由とかってなんか組み合わせ次第で無限だね。無限無限無限だから、それを見抜けるプロに教わんなさいってこと。確かにすぎるわ。そうだ、スイングでミスを打ってんのかクラブでミスを打ってんのかがはっきり分かるプロに教わんなきゃダメなの。そうだね。だから誰でもいいわけじゃないの、教わるのって。免許持ってる人は教えられるから、逆にそこまで言ってくれるプロじゃなきゃダメよね。ちょっと熱が出てるんですってメス入れるお医者さんいないじゃないダメじゃない。ダメ。それよ、スイングを直すってことはメス入れるのと一緒だから。そこじゃないかもしれない、ね、そうなの。ちゃんと調べましたかってとりあえず切ってみましょうじゃないんだね。そう、歯痛いんです、じゃあ抜きましょうかってやばいじゃん。もうさ、治療しなきゃ、まず見なきゃいけ、診断しなきゃいけないじゃん、うん、それができるプロじゃなきゃ教わっちゃダメなの。でもやり方を言ってる動画は見たいでしょ、うん、見たいよね。だってそれ知りたいんだもんね。そういうことは平気である言い方悪いけどバカみたいにここまで言う人は多分いないと思う本心で思ってる人はいるかもしれないよ。うん、だけど言ってくんねえんだと思うけどね。俺はそう思うけどね。今の自分のスイングの状態がどうなってるかで話は全く別物になっちゃう。で、打ちたい球筋が出てきたらもう無限クラブスイングだから、トール君は今いくつか言ってもらったネタとドローボールを打つってことはやめなさいでもトール君もともとドローヒット系に飛んでいくけどね。あ、そう、うん、ドロー系の球。でもトール君は左利きなんですよ。左利きで
僕のクラブで右で打って結構最近いい球、ね、多くなってきたよね、うん、ワンナッパーですから忠実にやってくれてるんですよ。でも本当にあのゴルフやんないのかって多分疑われてると思うんだけど、なるほど本当にやんなくて、そうクラブ左がないからやんないわけ。そうやる気はあるんですよ、トール君。やる気はあってグローブなんかも持ってるんですけど、グローブも右をクラブも自分では持ってないですよ。ただリョウ君のウェッジとトリプルダイヤのドライバーは飾りで持ってるんですよ。だけど一人でもちろん行く時間もないんで、撮影いっぱいあるんで、なんで練習も行かないで、撮影の合間にほんのちょっと打つぐらいで、そうだから全くゴルフやんないんですよね。でも結構最近いい球打ってます左のクラブがあればね、ちゃんとやる、ね、そうだね、一本でもいいからね。なんで結論っていう言い方もおかしいけど、シャフトのしなりが分かってなかったら判断しようがないっていうことをちょっと分かっていただきたい。違う動画で、ね、すげえ初めて知れて、それ面白かった。あ、本当ためになった。そうでもやり方は、うん、そう最初に言ってた、うん、やり方はあるけど、最後ちょっとひどいこと言っちゃったなと思ってそうでも本当にプロほとんどそういうこと言うし、最終的にじゃあ何言ったら自分の動きよりもクラブのその戻ってくるタイミングだったり、まあ、シャフトのことをやっぱ言うよね。その動きがやりやすいクラブってあるから、それを自然と使ってるプロはね、だからそのやりやすいクラブを見つけないといけないんだよね。どうやったってやりづらいクラブあるから、硬さ重さ長さもそうだよね。それにやっぱ巡り合った人が、それが例えばこのトール君がやりたいって言ってたことがうまくいく人はもちろんそれやるだろうし、それによって絶対変わる。やりたいことは、なんか最近トール君の信用がないんですよ、うん、信用回復できるようにこれからもワンナップゴルフ頑張りますのでよろしくお願いいたします。気に入っていただけたらチャンネル登録とグッドボタンの方よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。